皆さんこんにちは、なぎさです。さあ今回もシーズンマッチやっていきたいと思います。で本日の補正は神の HP が 0.9 倍、アタック 1.05 倍、魔の HP が 1.05 倍、アタック等倍で、竜の HP が 1.1 倍、アタック 0.9 倍ですね。まあ言わずと知れた火炎補正ですね。火炎もかなり強化されて無補正でも十分戦えるようになりましたが、まあこの補正が一番戦いやすいと思います。ちょっと前まではカフネやベルトリンでの永続十字中尾火炎が主流でしたが、今となってはラニ火炎なるものまで登場して火炎の群雄割拠の時代ですよね。リーダーのパターンとしてはカフネやベルトリンでの正統派、正月ジェインやバレンタインミューニの外周派、エデッサやルーシュの火炎効果アップ派、そしてラニやメフィストなどの外部派と様々です。そんな中今回はバレンタインミューニをリーダーにしてやっていきたいと思います。ミューニの4ターン火炎は非常に長く、今のオセロニアのバトルスピードであれば永続の火炎でなくても十分だと思います。通常火炎にはグノーやアヌビス、ルキアなどの妨害駒を編成するのが多いと思いますが、このデッキでは編成せず特殊罠2枚とエンデガアラジンのアタッカーを入れたかなり攻撃的なデッキとなっております。神のアタックが上がっているのと、コンボにバフを持った駒がそこそこ入っているので、うまくつなぐことができれば大ダメージを与えることができます。明確な防御駒はアイドルアンナプーラだけですね。でメイレンって微妙じゃないのと感じる方もいると思いますが、このデッキの場合外周火炎がリーダーの時点で、バレバレなので、インサイドを攻めてくる方が多いんですよね。前はメイレンの枠に正月ジェインを入れていたんですが、そうなるとなかなか火炎台を与えることができずに負けてしまうことが多いんですよね。それを解決するためのメイレンです。やはりいつの時代もコルヌメイレンは万能ですからね。あとぜひおすすめしたいキャラクターに3周年ファイアドリークがいます。スキルは2ターンだけなんですが、火炎ダメージを 40% も上げてくれる優秀なキャラです。ちょっと周年キャラクターなんでなかなか入手機会が少ないんですが、持っている方はぜひ一度編成してみてください。持っていない方でもハロウィンイベントのコインキャラリュトというのが似た性能をしているのでこちらを試してみるのもいいと思います。それでは前置きはこれくらいにして早速バトルへ行きます。さあ相手は攻めレーリーダーということは、コンバートデッキですね。さあ今日の補正で、コンバートはどうなんでしょうかね。さあやっていきたいと思います。抵抗マンは結構強めですね。強めということは、まあ火炎にとってちょっとあれなんですよね、重いんですよね。さあ相手は、おっと相手も引きが強いというのか何というのか、いきなりオーラ3を引いていくと、そしたらラーニはいらないかな。ラーニいらないんでラーニ捨てときます。まあサマーブランジェッタとかある可能性はありますけど、ちょっと待ってられないんでここはラーニを早くも打っていくという形にします。さあ相手は、なるほど、これは結構食らいますね。さあさあさあ結構食らいますよ。こいつのコンボスキルは12枚以上ということはまだ大丈夫と。そしたらどうしよっかな。威圧一応かけときますか。こいつはライフバースト、なるほど、ライフバーストであればまだ大丈夫ですかね。こっちを打っていきましょうか。ここに威圧しておきます。まあこちらミューニーリーダーで外周火炎というのはバレバレなので相手としては内側に入ってくるんですが、こちらはそれの対策でメイレンを入れているんで、さあここからのスピードが速くなっていくと、もうミューに打っちゃっていいですかね。もうミューに打っても良さそう。早めにミューに打っときますかね。そうですね、まあここら辺でもう打っときましょう。3枚返しして相手の打つところをちょっと狭めていきます。さあ相手どこを打っていくか、 B の4とかですかね。そこら辺が濃厚ですかね。それかまあラーニの右とか、
X 値とかも面白い、左上の X 値も面白いんですけど、まあそうなったら普通に取るんで、まあそこですね。相手結構来てますね。さあ S は2枚かな、まだ言うても2枚か。そしたらな、ここら辺でもうテュポン打っとくか。火力抑えなくちゃいけないんで、テュポン打っとくか。さあ相手オーラ3枚なんでね、もう基本的に引いてきた駒をバンバン使っていく感じになると思いますが、さ相手はまあ捨てていくと。さあさあさあどうなる。こちらアイドルアンナプールナを引いていく。そうだな、こいつ強いんだよな。 80% あ、でもあれか、 80% ということは食らわないのか、発動しないですね。ということは、まあ、ここ打っときましょうか。さあどうする。まあインサイド入ってきますかね。今度こそ B の4とか通ってくることはちょっと考えづらいと思いますけど、ルキアで取っていくと。さあ2枚になっていく。アイドルアンナプールナ、まあアイドルアンナプールナ置きましょうか。こちらの火炎がこれで外周火炎はなくなりましたね。さああとはコルヌゲーラ打って、さあ火炎コンバート結構食らう。エンデがカーラジン引けたらいけるかな。さあメイレン引きますけど、これは飛ばないですね、メイレンでは。まあこれは鳥か。相手は2枚返しが最高か。どうですかね、2枚返し。 S5 も結構使いましたけど、バハムートとかかな。バハムートとか、あでもどうなんだろう、竜ゴマのアタック下がってるんで、一応こっちフレームレリアはあえて使ってきましたが、さあこれ耐えられるか。耐えられたらいけますが、さあギリギリ耐えていくと。火炎入る。さあエンデが引けませんでしたが、最後はこいつで倒していくと。対戦ありがとうございました。さあ相手は吉野リーダーですね。さあ HP はおーっと3万近く、後手を引いてエクストラ HP もあり3万近く超えていくと。ああ、この手駒面白いですね。どうしよう、ちょっと悩んでからピリキーナータ打つかな。どうしよっかな。いやでもワンチャンのイベット先に行きますか。さあこの罠を相手どう見るか。あ、え、吸収入ってるんだ。へえ、え、吸収デッキなのかな。どうなんですかね、吉野リーダーの吸収デッキはちょっと初めて当たりますね。さあここで本命というか、まあブラフではない、しっかりと反射してくれる駒を置いていく。さあ相手は様子見の罠駒ですかね。そうですね、結構引きいいんで、どうしよっかな。こっちちょっと行ってみましょうか。さあ罠は反応しないですね。何でしょうか。さあ相手は春で回収していくと。さあ次相手は吉野打ち込みたいところではありますが、ハンナを引いていく。そうだな、ここ行きますか。さあダメマス作りながら火炎もじわりと与えていきます。さあどこに打っていくか。さあ結構外周に置いてきますね。ただ HP こちら大丈夫かな。さあここで火炎効果アップの、3周年ファイアドリークを引いていくと。こいつも結構強いんですよね。 40% アップなんで2ターンではありますけど、
まあ結構軽く上がりますね。さあ相手はリッチ、あれ吉野使ってこないですね。これは一体どういうことだ。さあ命令響く、かなり引きが強いと。なるほどですね。この相手であればまあそこまで威圧は必要ないんで、こっち打っときますか。さあ3枚ありますよ、すでにワンチャン消してくる可能性もあるんで、ここはコルヌゲーラではなくてデュポンを先に打っときます。さあ相手これ結構特殊もらえますね。さあ結構ダメージ入る。さあ火炎入れる、これは効果アップかな。火炎効果アップを使いたいですね。ここでファイアドレイクを置いていきます。かなり上がりますよ。さあ 1.4 倍。さあ相手これ取らざるを得ないんじゃないでしょうか。どうですかね。結構苦しそうではありますが、おそっちを消してくるか。なるほど。ですがこちらにはさらに、コルヌゲーラが待ち構えていると。さあエンデガを引いていく。これはアタックはもう申し分ないですね。フィニッシュ力としては申し分ない。ちょっとバナ怖いんで安全に行きますか。別に焦る必要ないんで、ここコルヌゲーラで行きます。さあミサト、さあこれ等倍で帰ってきますが、普通に火炎で飛ばしていくと。対戦ありがとうございました。さあ相手はアルイーナルリーダーですね。さあこちらが先手番で、まあこれもあれかな、引きは結構強いですね。これもファイアドレイクを捨てていく形にします。さあ暗黒タイムはどうなんですかね。威圧は結構効きそうではありますね。捕食の駒は基本的にアタック低いんで、まあ、シェンメイとかはそこまで効果薄いですが、捕食に対しては結構威圧が刺さりますね。さあ相手フォインムーンとそう打ち込んでいく。なるほどですね。いやこれ本当に引き強いな。どうしよっかな。威圧かけとくかな。そうですね、一応威圧かけときましょうか。ここコンボ確定ライン作られてしまうんですけど、まあ相手も火炎のラインに打ち込まなくちゃいけないんで、さあ威圧していきます。右上 X とかもありえるんですよね。それか右下 X ファイアドリンクの右とかですね、そこら辺で内側で攻めてくる可能性はありますけど、さあどう打っていくか。やはり悩んでますね。ああ、そこに来るか。コンボ確定しつつっていう感じですね。それはまあ確かに強い。威圧はまだある。さあ、お互いね、結構見たことない盤面になっていくんで、ここ取っときましょうか。さあ、リンドの、コンボ動線はいつでも使えますが、まだ使ってこないですね。使わない、さすがに。まだ使ってこないとは思いますが。さあ、相手としては内側、内側に入っていきたいところではある。アイドルアンナプールなんか。そうですね。コルヌゲーラ打ちはありだな。3枚返し、ここに打っとくか。そうするともう1回 X 来ますかね。左上 X コルヌゲーラの上に打ってきそうではあるが、どうするか。まあ、内側入ってきたらもう命令引いてるんで命令いきます。まあ、そのための命令なんでね、内側を攻められた時のための命令、そんな感じですね。さあここでしっかりとアタッカーのエンデガンを引いていく。なるべく駒は返したくないんですが、まあライフオートは返しましょうか。さあここで裏表で4000入りますね。で相手はコルヌゲーラ消してきますかね、こうなるとですね。そしたら3枚返ししよっかな。
威圧も面白いな。さあミュウにかかってしまう。これはミュウに出しましょうかね。ミュウに出すか。ミュウに出します。さあさあさあ、ここからの火炎がどう相手を仕留めていくか。そしたらどこ打つかな。相手まあそこですね。ああ結構強いですね。火力を一気に出していく。まだこちら HP はありますが結構食らいますね。ここは威圧かけましょうか。さすがにさあアタッカーも2枚しっかりと引いている。どこに置いていくか。まあ A の5とかですかね。 A の5あるいは F の3とはいえこいつ2倍なんでね。まあこっち行くか。ここでさらに威圧をかけていく。で相手貫通は多分シェンメイで、ないと思うんで、アイドルアンナプールなので一旦はしのげそうですね。で次はファイアドレイクの回復も使いながら行きたいですが、さらに捕食していく。3枚返しで、火力を出していくのも非常に面白い。そうだな、でも回復しながら行くか。回復しながら火力を出していきます。さあ今日アタック上がってるんでね、これ非常に強いですよ。さらに2000も回復していく。さらに、外周で火炎もしていきますね。それでアイドルアンナプールナで、一旦しのげますし、相手が火力出してきたらもう1枚のアタッカーアラジンを使うことができるんで非常に頼もしいですね。さあ相手は捕食してくるが、火炎がしっかりと入っていって、さらにこちらやっぱり2枚目のアタッカーアラジンでしっかりと仕留めていくと。さあこれが2枚アタッカー編成、非常に心強い。さらに火炎の追い打ち。対戦ありがとうございました。さてどうだったでしょうか。なかなか攻撃的でスリリングでしたよね。1試合目のようにエンデがアラジンをどちらも引けないことも当然出てくるんですが、あれは比較的レアケースですね。だいたい試合が終わるまでにどっちかは引けると思います。2試合目は罠がいい牽制をしてくれましたね。理想としては大きな特殊を反射してアタッカーの出番を早めるのが狙いなんですが、攻撃的な火炎デッキから普通の火炎デッキに戻るだけなので、これはこれで問題ないですね。3試合目が一番このデッキの良さが出ましたね。インサイド攻めに対してのメイレン、そして大ダメージをもらってからのエンデガアラジン、そして地味にファイアドリークの回復もありがたいですね。アンデッドと勝ち合ってしまうこともあるんですが、マデッキ対面以外では使わない、あるいは捨てることが多いので自分はそんなに気にならないですね。本来苦手な火力系デッキもこの補正であれば少ないですし、出す順番がある程度大切なので、呪いデッキも苦手な部類ではあるんですが、現在そこまで多くないですよね。で意外と苦しいのが吸収デッキですね。毒はアンデッドで対策できるんですが、竜鱗は入れていないので自利品になる展開が多いです。外周火炎が非常に強く、どの火炎リーダーでも変動機への警戒で変則的な打ち方や盤面になることが多いんですが、その対策にメイレンを編成してみるのはありだと思います。スピード感あふれる火炎と特殊のバーサーカー編成、一度お試しあれ。それでは今回はこの辺りで失礼します。ではでは。